お相手できないでしょうか。勝負は変則なしの五局勝負、つまり先に3勝した方が勝ちです。それより賭けの褒美を決めませんか。それは話が早い。私が勝てばうちの子になってくれるね。雇用中、本当に雇われているのかい。六将官の議場を一人見受けしてもらえないでしょうか。そうきたか。ルールをあと2つ。少しなら薬です。勝負1回ごとに勝った方が1つ選び、負けた方がそれを一息に飲む。して2つ目は、たとえどんな理由があろうとも試合を放棄したら負けということでお願いします。構わないよ。また負けた。これで2連すでに2敗。美味しそうに飲むせいで毒入りかどうかはためにはわからない。済みです。参ったよ。お情けでも勝ちは勝ちということでいいですね。嫌な味だ。